ャンネル。こんにちは。今日はですね、はい、怪我からの復活の仕方っていうのをね、はい、皆さんに教えたいと思います。おー、気になる。やっぱりね、はい、野球選手もそうですけど、うん、いろんなところで、まあ、怪我がね、まあ、つきものじゃないですか、はい、スポーツ怪我しないと思っててもするんですもん、うん、でその中からどうやって里崎は復活して復帰したのかっていう、はい、全く人にはお勧めできないですけど、はい、事実だけ伝えます。そんなお勧めできない直し方あったんですか。いや、まあ気合があったらできるんですよ。ありますかって話です。まあ、里さん気合の塊ですからね、はい。まあ、大きい怪我、はい、手術歴で言えばプロ4回あるんですよ、はい、1年目、2年目、うん、6年目、16年目か、うん、ってあるんですけど、一番最初は手首骨折したんですよ。だからここに手術痕があるんですよ。ああ、え、結構ありますね。ここに3つ大きいのがある。いや、2個っす。え、どれが同じですか。これとこれです。あ、これとこれが一緒の手術か。はい、はい、あの2個あるんですけど、はい、昔1年目の時、その当時アメリカンノックとか走らせる練習めっちゃやってたんですよ、はい、でちなみにアメリカンノックっていうのは、うん、あのホームベースから打って取る人はレフトからセンター通ってライトに走っていくんですよ、はい、でそれでライトに打って、はい、それを走っていって取るみたいな、はい、でそれを結構練習で、うん、その時のロッテの2軍は、はい、よくやらされてたんですよ、うん、で最後の辺はこれ取ったら終わりみたいなんで、はい、まあまあ取れないところ打たれるわけですよね、うん、で全力で走ってないと打ってくれなかったりするわけですよ、はい、でそういうのを何本ももう十何数本走りながらやるわけですけど、はい、その時秋田で公式戦インスタンリーグがあって、はい、雨が降ってグランドコンディション悪くて中止になったんですよ、うん、試合が、はい、でもだから室内で練習するから、うん、でも室内って言っても大きくないんでバッティングができるぐらい の、はい、あのただマシンがあって2、3レーンある中での練習だったんで、はい、じゃあ他の選手はグランドはびちょびちょだけど、うん、あの小ぶりで、まあ、雨もそんな強くないからアメリカンノックするって言い出して、うん、それやってたんですよ、はい、でじゃあサツついとったら最後みたいな感じで、はい、ちょっと走らされて変なとこ打つから飛びついたんですよ、はい、取ったら終わりだから、はい、取らないと終わらないから、はい、で取ったらこうなって飛びついてガーって はい、なってで尺骨っていう骨折骨折れたわけですね、うん、でいいねーってなって、うん、でもその後バッティング練習行きましたからね、普通にそれや痛いって言わないんですか。いやいや痛かったけどでも、ね、はい、できるっていう時代だったから、でその後あの骨折してるの分かるまで1ヶ月ぐらいかかったんですよ、はい、でそのあの、CT とかレントゲンとか取りに行ったんですけど骨折してないって言って分からなくて、はい、できるよって言って、うん、テーピングめちゃめちゃ巻いて、はい、痛いのに、はい、でもうバッティング振るのきついですって言って、はい、じゃあもうセーフティーとかしとけみたいな、はい、って言いながら試合に出てたんですよ、はい、でも1ヶ月ぐらい経っても全然痛みがいかなくて、うん、でもそれまで2軍ですけど打率3割3分3厘ホームラン8本ぐらい打ってたんですよ、はい、だからなんか後で聞いた話もうすぐ1軍に上がるみたいな感じだったらしいですよ、1年目でだからコーチもとか監督も無理して出させたらしいんですけど、うん、その痛みが引いたらすぐ行けるように、はい、でも痛み治って1ヶ月後に病院行って、うん、今までなんかレントゲンはこう CT とかもこう取ったらこう切ったらしいんですよ、はい、そしたら折れてるのが分かって折れてますって手術する。え、折れてると手術するんですか。あの骨が飛んでたらしいんでそれをくっつける。飛んでたってどういうことですか。もうポンって横に鎖骨っていうポッてなってるところ、はい、でそれが飛んでてそれをワイヤーで止める手術して。へー。でワイヤー入ってるんですか今。いやもうあのそれは抜きました。その後に、はい、数ヶ月経って抜いて、はい、だからもうそこからあれ何月だったかな、6月ぐらいかな、あのもうそのシーズン終わりです。うん、そうですよねで、うん、2年目も最初やってたんですけど、はい、途中で手首がまだ痛くなってきて、うん、病院行ったら、はい、神経が骨に当たってるから、はい、その神経と骨が当たらないようにって言って再手術して。神経と骨に当たるんですか。うわ痛い、もう想像するだけで痛い。でそれをまたして、で2年目も手術したんですよ、はい、でまあそれはもう全然そこからはどうってことないですけど、よくなったんですね、はい、うん、で次が2004年、はい、半月板の手術したんですけど、はい、2004年って言えばボビー1年目なんですよ、はい、で僕は2003年にそのキャリアハイの3割1分9厘ホームラン6本か8本ぐらい打って、はい、キャリアハイの記録残して監督変わってボビーになって、はいはい、よしこれでレギュラー取り抜けて監督変わったからアピールや、はい、って言って2004年も開幕スタメンかなんかで出てたら、はい、あのもう4月の2週目ぐらいに
最初マリンで練習してた時に膝がカクってなったんですよ、うん、でなって、おなんか光りかけた、行ってうわよかったと思ってなんもなくて、はい、で試合前のブルペン行って、うん、受けてたら膝がカーンってロックして、でもあの曲げも伸ばしもできなくなって、はい、抱えられて、はい、トレーナー室行って、はい、もうそういう試合交代ですよね、はい、でそれで治療してたら、うん、あじゃあそのロックが外れて、はい、まあ、投げも曲げるのも伸ばすのもできるようになったんですよ、うん、あ、まあなんかもういける感じですみたいな感じになって、うん、であの病院行ったけど、うん、まあ、別に動かせてるから何もないですみたいな感じだったんですよね、うん、はい、で次東京ドームで試合があって、はい、その時まだ日本ハムが東京ドームだったのかな、うん、でだってで東京ドーム行って、うん、多分その日ジョニーが先発だったと思うんですけど、はい、ブルペン行ったんですよ、練習したけど大丈夫だって、はい、行けるでブルペン行ったら、はい、かけてもらった、また来たので、で、はい、まあ、もちろんそこからスタメン変わって、はい、もうそのロックした以降は膝が曲げも伸ばしもできなくなったんですよ、はい、それどうなってたんですか、膝が半月板が割れて、割れて、その割れた半月板が膝の関節のところに入ってだからそれでもうカクってなってっていう、はあ、半月板って割れるんですね、はあ、でもお皿ですよね、膝の、そう、膝があってその、はい、まあ、こう半分ずつ内側と外側にあるんですけど、はい、うん、それが割れちゃって、へえ、でそれが入って、でもう曲げも伸ばしもできなくて、はい、まあ、手術になったんですよね、はい、でも僕の心情としては、はい、レギュラー取りで開幕したばっかりやのに、うん、そうですね、あのでだからゴールデンウィーク前ぐらいに手術したんですよ、はい、だから20日ぐらいか、うん、20日ぐらいかなんかになって、うん、でもう次の週ぐらいに手術してくれて、はい、でもボビーに監督になって、はい、去年キャリアハイ出して今年レギュラー取りやってた時に神様は鬼かと思ったっすよ、うん、そうですよね、正直ね、でももう言ってられないから手術して、うん、でその船橋整形でしたんですけど、ドクターも優秀な方で、あの半月板全部取ったら今後のプロ野球人生にも関わるから、うん、周りの縁だけ残しとく、はい、だからあとは真ん中側はもう 80% 取ったんですよ、で周りの縁だけ 20% 残しておいて、はい、でこれで多少ないともクッションになるから、はい、でそこからもう地獄のリハビリです、はい、ガンガンリハビリして、うん、1ヶ月後、はい、試合で出ました。そんな早く出られるんですか。出るよ、やればできるんですよ。でそれで痛くないんですか。痛くないか、はい、痛い痛いに決まってんじゃん、そのめちゃくちゃ痛い。いやでもそれって完全に治すまで出て病気悪化したりしないんですか。だからドクターは2ヶ月はい、全治2ヶ月ぐらい、うん、それはまあ普通ですよね、はい、って言われてたんですけど、うん、はい、トレーニングガンガンもう終わったとかリハビリも、もう痛いのよりも、はい、こんなんじゃあかんっていう気持ちの方が強いから、はい、もう痛い中でももう次の日からリハビリガンガンして、はい、で退院して、はい、ゴールデンウィーク中ぐらいは入院してたんですかね、はい、10日間ぐらいは入院してて、はい、もうリハビリもあるんでちゃんとしたんで、うん、リハビリガンガンして、はい、帰っていってもうガンガンやって、はい、で痛みって言わなかったら人に分かんないって知ってました、はい、人は気がつかないですよね、はい、だから、まあ、ランニングダッシュとかガンガンやったりしながらやったら、はい、言われるわけですよ、はい、2軍のトレーナーさん、佐藤大谷膝大丈夫大丈夫っすよって言って、うん、痛くないんかって言って、はい、いや痛くないっす、はい、全然いきますよって言って、でプレーは完璧にやって、はい、ってめっちゃ痛いのに、はい、で後々聞いたトレーナーさんが、いや痛くないわけないやんって思うけど痛くないって言うかなって、うん、で、うん、約1ヶ月くらいで一軍にも帰ってました、はい、すごい。でそこからめっちゃ痛いんですよ、はい、その代わり、うん、でその船橋整形のドクターが、うん、そのボビーに言ってくれてて、はい、毎日試合出すことは控えてくださいって、はい、本人も頑張ってるし、うん、出たら休み、出たら休みっていう風に、うん、必ず中1日空けて使ってあげてくださいって言って、でボビーは本当にありがたいと思ったのは、はい、それを忠実に守ってくれて、はい、出たら休み、出たら休みで交互にやってくれたんですよ、うん、でそれが栄養ってなったんですよ、はい、世の中の人にはね、うん、だからもう普通のうちに日本人の監督だったら、はい、じゃあもう完全に治るまで使わんから挑戦しとけって、うん、そんな感じになりそうですよね、理由じゃないですか、はい、それを多分ボビーは今年だけじゃなくて、はい、来年以降のためにもそうやって経験積まして使うことの方がいいと思ってくれたと思うんですよ、うん、だから出たら休み、出たら休みに守ってくれて、はい、その守ってくれながらも、うん、膝パンパンになるんですよ、はい、
で毎週コッペン混じりの膝の水を2、30センチ毎週抜きに行くんですよ、はい、病院に。水溜まるんですね、やっぱり。めっちゃ溜まるんです、パンパンになって、で、佐藤は大丈夫か、大丈夫です。大丈夫じゃない。でも練習まともにできないんで、はい、うん、痛いから、はい、もう練習はもう本当のアップ程度にしか、うん、練習をやって、試合でフルにやって、うん、はい、もうアイシングとかも治療バンバンして、はい、水抜きに行って、うん、でも心の中では、はい、もうこれはもう勝負やと、うん、足が潰れて車椅子生活になるか、この勝負に勝って自分の花開けるか、はい、これはもう勝負なんやと、うん、これでもしもう膝が使い物にならなくて一生不自由な体になったとしても、はい、これはもう俺の運命なんやと、はい、でもここは人生において唯一無二の勝負時なんやと、うん、ここで何もしなくて見守って人がプレーしててチャンスを与えるよりは、うん、ここで自分が潰れても勝負した方がいい時やと思うって言って勝負です、うん、へえ。もっともう膝がぶっ壊れて、うん、もうブランブランになる覚悟でやったんですよ、はい、もうこれはもうなったらなった、これは俺の運命やと思って、あ、なんなくてよかったですね。結果的に、はい、まあ、そのシーズンめっちゃきつかったんですよ、うん、だって前パンパンなんですから、はい、でそれで、まあ、そのシーズン乗り越えて、うん、次の2005年またキャリアハイの成績出して、うん、で日本一じゃないですか、はい、その時自分に勝った。いやでも賭けに勝ちましたね。いやでも本当にその時に怪我をするってものすごく不運だし、うん、なんでだと思いますけど、うん、でもその時の監督がバレンタインさん、ボビーさん、本当良かったですよね、うん、それは本当に感謝してるっす、うん、へえ。だからおすすめしないでしょ。いや、私もおすすめしない。でも、はい、もしあれで僕が出なくて他のキャッチャーがバンバン、はい、仮に活躍してたら、うん、次の年僕の席はベンチにしかなかったかも。はい、まあそうです、ね、でも僕が出ることによって、うん、僕の成績は下がったんですよ、はい、確かに、だって痛いから、うん、僕の成績は下がるんですけど、うん、人の成績上げることないんですよ。まあ、併用されてた人の成績を上げることはない。だから僕が出てるから、はい、僕が出た分人は成績上げれないじゃないですか、うん、何試合くらい出られたんですか、その年。60試合ぐらいだったかな。あ、でも半分弱ぐらい出たんですね。だって1ヶ月休んでるからね。はい、61試合でホームラン6本、打率2割1分3厘です。へえ。それはだって練習もう膝も反りたいの、うん、こうやってやって足こうやって上げてたの。そうだ、痛いから。そう、練習の時は。でも次の年にはもう普通になったんですか。そうそう、次の年はホームラン10本、打率3割3厘。ああ、すごい。普通に、はい、94試合で、2014年、うん、その10年間持って膝が、はい、もう無理やってぶっ壊れて、あ、その怪我の影響を、ね、そうもうぶっ壊れて、うん、で手術したんですよね、うん、でまあそのリハビリの患者は分かってるんですよ、はい、10年前とはいえ、うん、でやったっすけど、さすがに、うん、その時の体と2014年の体は一緒じゃないから、うん、はい、もう無理だったですね。その回復できなかったし、うん、あと2004年の僕はまだ我慢して待ってくれた可能性あるんですけど、はい、2010年の僕はもう我慢してくれないですよね、うん、で この先自分のこう下がっていってる感じだし、だったらもうやめた方がいいって言ってやめたんですけど、はい、だから、ね、何歳だったんでしたっけ引退って。38っす。あ、それ38か。あ、38の年で手術で、はい、こっからってまあきついじゃないですか、うん、いやでも本当それが、まあ、監督さんがボビーさんだったっていうのもあるし、佐藤さんの気合とか、うん、そういうのもあってこうガーっていけましたけど、はい、普通だったらやっぱり怖くて、そのもうじゃあこの先もう足が使えなくなってもいいって思える心って相当難しいですよね、うん、だからそのね、うん、周りの人からしたらね、はい、そんなんやらして人生棒に振ってるやないかとか、そんなんやらすからもそんなんそこで我慢しとけら未来に向けて、うん、もっと良かったのに、うん、無理してやらすからもう野球人生終わってしまったやないかって周りの人は簡単に言うんですけど、うん、正直もう簡単に言うなと思ってるんですよ、はい、やってる本人は、うん、もうこっち死ぬ覚悟でやってんやっていう、はい、うん、そういう問題ちゃうんやと、うん、勝負なんやと、うん、って言いながらやってるんですよね、はい、でそれをいや監督コーチが止めなきゃ、うん、っていうのは性能かもわかんないですけど、そういうんじゃないんですよ、はい、居場所引っ越しかないんですよ、うん、それを勝ち取るためにはそんな潰れてもいい格好で、うん、やってる人もいるよっていうのも訴えかけです、うんうん、そうですね、はい、それを否定できるかっていう、うん、まあ、誰も否定は絶対しないと思います、うん、それでしかも勝ったじゃないですか、うん、レギュラー掴んで、うん、足も、まあ、元に戻って、うん、本当に大成功ですよね。でもおすすめはしないでしょ。いや、しない。待って、もしですよ、自分の子供がその立場に置かれたら、だって引退してからの人生も長いって言うじゃないですか、うんうんうん、そこからの方が長いんだから、やっぱりそこでもし
車椅子になったりとか、ね、ちょっと本当にダメになっちゃった時のことを考えると親としてはいたたまれないし、周りはやっぱり心配しますよね。僕は僕の子供だったら冷静に見て、これがもし無二の勝負だったら行けって言います。言いますか、はい、ここは勝負どころじゃないと、うん、はい、だったらやめとけって言いますけど、はい、ここは勝負どころやなっていう、僕そういう見極める目だけはあると思ってるんですよ、はい、うん、だからここが人生の勝負どころやと思ったら、ここはもうお前の人生やと、お前もし死ぬ気で行く気があるんだったら俺は行けって言うんですよ。まあそっか、でも人生の本当にワンチャンスぐらいのところだったら、うん、まあ考えるかもしれないですね、うんうん、だからそこはちゃんと見極めることが大事ですけど、うんうん、でもそれは人が決めることじゃないんで、はい、そうですね、うん、だって私 もうアスリートじゃないですよ、私は、うん、アスリートじゃないです。いやアスリートじゃなくてもみんな一緒ですから、勝負どころは。あの私も一回大怪我したんですよ。何ですか。あのハーフマラソンに会社の企画で出ることになって、で1年目ハーフなんですよ。私15キロで足切り食らっちゃったんですよ。で、あのじゃあ2年目チャレンジだ、リベンジだって言ってものすごい練習して、でそしたら番組の中であのまあ、走る近くがあって、練習として、うんうん、で 300m 走3本やったんですよ、うん、ダッシュ、うん、そうしたらピキッてきて、うん、でそこからもう立つこともしゃがむこともできなくなっちゃって、うん、結局膝蓋骨腱炎っていう、うん、あの内田篤人選手がねなった怪我なんですけど、うん、まあ、アスリートの怪我して、うん、でハーフマラソン出られなかったんですけど、うん、私としてはもう2年目のリベンジだし、うん、どうしても出たいと言ったんですけど、やっぱりもう本当に結構危ない怪我だったので、うん、もう絶対にもう歩くなって言って、うん、松葉杖ずっとついて、うん、ハーフマラソンは棄権しました。中村さん、そこはね、はい、勝負するとこちゃう。そこはいやさ、あの棄権したからって私の人生何も変わらなかった。いや、そこはね、あの人生の勝負かける時じゃない。あのそれはだから、あの見極めました。そういう場合もあるんでね、あのこれがどうなのかっていうのは見極めることが大事ですけど、はい、行くときは行くことも大事だし、はい、行くことは行くことも大事です。今のしょうもないエピソードカットしてもいいですからね。いやいや、使います。